すみません。すみません。はい、いらっしゃいませ。王さん、こんばんは。はい、こんばんは。はい。啊，你是郑武贤先生？王さん，你嘛晓讲台湾话啊？嘿啊，因为遮咱是拢迄个台湾来的学生伫咧住的宿舍啦。啊，我本身嘛是台湾人啊。啊，你要爱房间，我给你留好安尼。来，我这边。多谢。这间是你的房间，嘿。多谢。来，好，啊，你较早休困。经理，那一人啉烧酒啦。啊，无你若找无酒花，我来陪你啉啦。啉你就坐来啉啦。哎，经理心情就歹的吼。你哪知我心情歹？看嘛知，我不但知影你心情歹吼，连你心情歹啥，我嘛拢知影。等你要啉就紧啉，啉啊够的啊！为着要趁食查某心情歹吼，无价值啦。你莫阁讲啊！那你嘛是唔知影，要趁食查某佮无情无义，哎，哪有你的钱呢？我叫你莫讲，你搁讲，你即摆就等于食家己，你搁敢来，我就甲你斩烧！无啊，经理，我滚走！社長は柏野さんの手紙を読みました。社長はあなたが才能ある作曲家だと分かってます。お褒めいただき光栄に思います。台湾では台湾語の歌を制作できないので内地に来たのですか？はい、その通り。内地でも難しいですね。そうですか。東京では物価が高くなってレコードの原料が減って収穫が落ちています。内地ではたくさんの作曲作詞家も解雇という状況に直面しています。はい、残念ですが。そうですか。しかし社長の指示で父さんの曲は引き続き文芸部に渡していいということです。採用されると結構な報酬が出ます。作品に対し報酬が出る形で協力させていただくということです。
舅舅，舅舅，舅舅你伫倒位？舅舅你哪位？舅舅，舅舅，舅舅你伫倒位啦？舅舅啊！是啊，先生，是安怎啦？舅舅，是安怎？我足惊。免惊，我伫边仔陪你啊。我梦到我死啊啦！做梦是倒变的，若是梦去死啊，就表示你家己添火烧，免惊吼。来，休困一下。你莫离开我，永远莫离开我，好无？我袂离开你，我伫边仔陪你。来，你紧困，乖。莫啦，我唔敢一个人困啦。我会伫边仔陪你啊。好，来，恁倒来困。莫惊，我伫边仔，好。好，乖。莫等我困去，骨头走出去哦。嘿啦。じゃあ今日はここまで。宿題を忘れないでね。明日確認しますよ。さよなら。邱老师，邱老师，哎，林老师，来，さよなら。先生，さよなら。さよなら。邱老师，蛋姐的运动夹处理敢安排数学啊？有啦。阮的后生吼，伫遮读2年的，细汉查某囝，迄时甲伊带去一个欧巴桑遐，暗时才接伊转来。你真正吼够气家哦！一个人要教册，搁要带囡仔，安排甲真好啦。哪有啦？刚才吼校长先互我带几6个低年级的学生，我的压力无遐尔大啦。明年吼开始要带高年级的，迄才真正是开始咧考验我。对啦，我听讲恁头家是一个音乐家，伊去东京发展哦。嘛毋是讲啥物发展啊，就是去找机会尔。我为准备。好，那安尼明仔载再搁见面，さよなら。さよなら。要对的啊，听我后面的。用的喏。用完小喏，还没帮我哈。来，好。
吃饭了哦，叔叔啊，哈，去洗漱。好。老妹，上班咯。老妹，上班咯。老妹，老妹，老妹，上班嘞。阿妹，你来看老妹。真冷啊，好心啊！去哪里两妹偷来？阿妹，老妹发病了。大家已经看先生，阿妹，咱唔会去。你不甲做落来，去就好。先生，先生，什么代志？拜托，甲阮查某囝看一下啦。好，你先把恁仔抱入来。甲恁仔摸去面床顶。一下发烧，一下发冷是安怎？是妈咪啊。どうぞおかけください。どうぞどうぞ。あなたの曲聴かせてもらいました。いいですね。雨の夜の花。古賀さんの酒か涙かため息かにも負けていませんね。ありがとうございます。古賀さんを模範として言いたいと思います。あんな小さい台湾にこんな優秀な作曲家がいるとは思わなかった。どうもありがとうございます。いえいえ。社長もあなたの曲聴きました。大変気に入ってましたよ。普段だったら迷うことなくこの曲を採用するのですが、残念ながら自曲から予算物資とも不足しております。ネイチでもたくさんの作曲家が失職しています。だから父さんには謝ります。こんなにいい作品が台湾にありながら本当に手放しがたいですが。いえ、大丈夫です。お気持ちは理解しています。